はい、撮影日は3月15日月曜日ですね。お風呂カフェの大瀬場に行った時に撮った動画になります。これはエントランスですね、まあ、お風呂カフェの、まあパンフレットですね、ありました。お風呂ではないパンフレットがあったので撮ってみました。どこかのお寺のパンフレットですね、まあ、よく見えないですけど竹寺精進料理となんとかの店っていうことですね。でお風呂カフェのエントランス入るとこんな感じですね。でなんか雑貨屋さんみたいなのがあったのでちょっと覗いてみます。これはなんか瓶に入ってる アロマみたいなの。値段を見ると3000何百円ですね。高い。喋ってるので、マグ1300円高いよね。フォアカップ1300円。タオル1200円。高い。タオル1200円。愛には手が出せないものがいろいろ並んでました。でお風呂ですね、まあ、ここから先は取れないの で、まあ、雑貨屋さんはこういうところになりました。でこれ1階フロアですね、あのちょっとまあ本を読めるかなっていうスペースみたいですね。まあ、こんな感じですね。でちょっと寝そべってみたんですけど、まあ、天井はねちょっと高くで本はいろいろあるんですね、まあ、旅行関係だとかお出かけの本の雑誌とかね、そういうのが並んでました。まあ、ポカンとするにはいいのかなと思いました。まあ、めちゃくちゃ座り心地いいソファーではなかったですね。それでこれは2階スペースですね、まあ、ちょっとね、休憩をしたりするのにはいいのかな。ハンモックですね。でこういうとこに座って、ただこの中は飲食は持ち込み禁止という、まあ、めんどくさい注意書きがありましたね。まあ店内の売店はなんかちょっと高そうな気もしたし、大御所のオーパーク代理温泉の休憩室ですね。で階段の下を眺めます。さっき見た雑貨屋さんですね。雑貨屋というか雑貨の売ってるスペースですね、販売の。でこちらも休憩スペースですね。まあここにね寝そべって、まあじっくり、まあゆっくり、まあでもなんかちょっとね、壁に向かってると椅子が少し落ち着かない感じがしますね。こういうなんか絵画が飾られてました。でお茶は、まあ無料サービスになってますね。冷たいお茶とかがあります。で大勢で今梅祭りをやってるみたいですね。3月21日、21日は明日ですね。明日の日曜日までですね。大瀬梅梅祭り。で、池袋からおおむね、電車で60分。60分で行けるのかな。で、この前行った動画で、紹介した白樹の湯、本当埼玉県の端っこですね。で大瀬町、今いるところですね。大瀬町の隣になんか玉川温泉というところもあるみたい。玉川温泉は大昔に一度だけ行きました。これが熊谷ビバ、まあ、熊谷にもあるんですね。熊谷行ったことないですね。これは時々行ってる大宮のお風呂カフェ、うたたね。
の湯はかなり温泉の質がいいらしいですね。まあ、遠いですけど、遠いから行けないですけどね。まあこの前無理して行きましたけどね。で、滋賀県にもなんかありますよっていうことみたい。行かないですもんね。静岡にもあるみたいですけど。お風呂カフェ、白磁の湯。お風呂カフェは系列っていうかね、他にいくつかあるということですね。で、今日来てるのはこのビューパーク大瀬ですね。ビューパーク大瀬、これは水着を着て入れる、まあ、エリアもありますよということですね。で、近くですね、埼玉市からよく行く大瀬は、ね、鉄道が違うんですよ。これ私鉄乗っていかないといけないんで、まあ逆に遠くなっちゃいますね。で、まあ行った、これ神奈川町っていうのかな、本当は端っこだったんですね。で、送迎バス運行してるみたいです、この大瀬の方はね。で、このアスタリスクみたいなのはお客さんがいるときは運行しますよっていうことみたいなんですけど、まあ希望があればね、これ運行してくれるので、最終20時でもね。で、これはレストランエリアちょっと長ってみました。値段は割と高めです。これが最安の価格帯のコロッケプレートとか唐揚げプレートですね。ちょっとね、まあ、めくってみようかなと思いました。カレーライス780円、高いと。ラーメン580円、まあ普通なんだろうけどね。温泉つけラーメンがね、はい、なんかと、まあ、高いやつは高いね。これいくらだ、1200いくらですね。これがお子様キッズメニューですね。980円、税抜き課税か、まあ税込みだ、まあまあ高い。すいません、このね、メニュー眺めてる無駄な時間がね、動画が長くなっちゃってるんですけど、800円、900円の値段ですね。ちょっと高めですね。はい、お風呂カフェ大瀬版でした。